はい、本日はですね、ホカオネオネのオラリカバリースライドサンダルの紹介していきたいなというふうに思います。ギリギリ名前言えましたね。今日はですね、ちょっとセカンドチャンネルの続きでお話しているので、ちょっとセカンドチャンネル制服ですが、お許しください。はい、ということで、結構最近2019年とかぐらいからですね、リカバリーサンダルっていうのをよく聞くようになったかなというふうに思うんですけど、リカバリーサンダルってそもそもなんやねんっていうことやと思うんですが、よくマラソンとかで走ったりとか、あとまあ登山とかトレッキングとかで足って疲れるじゃないですか。で、その時に登山靴であったりとか、ランニングシューズを履き替えてサンダルに履き替えるんですけど、まあそれがただのサンダルじゃなくてリカバリー、要は疲れを癒したりとかふわふわの履き心地があるようなサンダルっていうのがリカバリーサンダルで、まあそれを履いてクールダウンしていったりとかするっていう、もともとスポーツであったサンダルなんですけど、それが最近はこう街中というか街でも使われるようになってきて、まあそれがリカバリーサンダルというんですが、まあそれが他オネオネから出てるということで、まあオネオネのリカバリーサンダルを紹介していきたいなというふうに思います。で、早速ですね、そちらっていうのがこのアイテムになってるんですけども、出していきたいなと思います。はい。まあ、こんな感じになってるんですけど、まあ、箱とかもなくて、ただただこれだけになってるんですけど、ちょっと置く箱を用意しますね。ちょうどホカオネオネの箱があったんで、ここ置きます。はい。ということで、まあ、こんなサンダルになってるんですけど、まあ、至って普通のサンダルやんけ、みたいな感じだと思うんですけど、まあ、そこがね、結構熱い感じになってるので、まあ、この辺が若干普通のサンダルとは違うかなと思うんですけども、まあ、これが1足で8000円プラス税ってことで結構高いと思うんですけど、僕以前、ホカオネオネのゴアテックスのスニーカー買ったっていう動画出したんですけど、その時にめちゃくちゃ履き心地いいですよって話したと思うんですけど、ほんまに足が上向いてんちゃうかっていうぐらい、もうこんな反ってて、ふかふかなんですって話したんですけど、それがこのサンダルサンダルにもあるっていうことなんで、まあサンダルとしては高いんですけども、履き心地とかはまあ間違いないやろうなと思って、この設計とか同じなんですよね、スニーカーと。だから、まあ今回買って紹介していこうと思ったんですけども、まず今日の動画の流れとしては、これの特徴をお話しして、で、次にデメリットをお話しして、で、最後におすすめの人はどんな人がおすすめですっていうお話をしていきたいなと思いますので、この順番でお話していこうかなと思います。で、まず最初は特徴なんですけど、このリカバリーサンダルっていうのがですね、めちゃくちゃ軽いんですよね。で、まあもちろんサンダルやから軽いのは当然やんけっていう感じだと思うんですけど、これが片足で 180g になってるので、180ってまあどれぐらいかっていうとですね、いろいろ僕も考えたんですけど、なかなかええのが見つからんかって、まあ一番わかりやすいかなっていうのが、僕バンズのオーセンティックっていう、もう一番定番の スニーカーあると思うんですけど、あれが片足で380何 g なんですよね。って考えると、これ2足足してもバンズより軽いんですよ。バンズの片足よりこっち2足のが軽いぐらいめちゃくちゃ軽くできてるので、それはこれマラソンの後とか履いたら楽やろうなと思いますし、それこそ例えば外回りの営業の人やったら、こう車内帰ってきてオフィスでこれ履くみたいな、めちゃくちゃ足楽やろうなと思いますし、あと僕が教員とかやったりしたら、結構教員の先生ってこういうこういうサンダル履いてるじゃないですか。で、こういうサンダルって結構底がペタペタなやつが多いんですよね。で、教員時代履いてたんで結構ペタペタなやつ履いてて、もう速攻で足見えるんですよね。破れすぎて。で、水が浸水しすぎたりするんですけど、まあこれぐらいソールが分厚かったりしたら、まあ履き心地もいいのもそうですけど、劣化もしづらいですし、で、まあまずとりあえず軽量っていうのが一番の特徴で、で、次っていうのが、まあとにかくふわふわなんですよね。で、ふわふわっていう表現があってるのかちょっとわからないですけど、これも履いた瞬間に、もう完全決まっちゃってるなっていうぐらい、これやっちゃってるなっていうぐらいふわふわになってるので、これで他をね、タクゾー言ったけど確かにこれは履き心地もこれ決まるぐらいええわっていうのは分かっていただけると思うので、結構共感していただけるかなと思うんですけども、まあ、このサンダルは本当に決まってるんちゃうかっていうか、もう飛ぶんちゃうかっていうぐらいの、まあ、ふかふか感があるというところになっております。まあ、なので見た目的には結構硬い感じに見えると思うんですやけど、こう足っていうか、まあこうやって押さえてみると、ふわふわやなっていう感じになってて、で、まあ、その理由としてはですね、この他をねをねが独自で開発してるメタロッカーテクノロジーとかって言って、この足がビヨーンってこう上向いてると思うんですけど、これがあることによって次の足が踏み出しやすいんですよね。これは以前スニーカーの時も見たんですけど、それが同じような設計があったりとか、あとミッドソールが分厚く作られてたりっていう、まあ、この下に関してはほぼスニーカーと同じような設計になってて、まあ、他をねをね独自の設計になってるので、歩きやすさもあるし、さらにこの足が当たるところっていうのはもう決まるぐらい、完全にドン決まりするぐらいのふかふか感があるということになっております。で、次の特徴としてはですね、この上の部分っていうのがですね、よく靴ずれとかするときって、もうこのサンダルの形、スライド式のタイプって、要は、ここの上の部分しかないと思うんですよね。で、ここの上の部分が硬いと、ちょっとまあ、靴ずれしたりとかすると思うんですけど、ここの素材っていうのがめちゃくちゃ柔らかくできてるので、まあ、これもおそらく靴ずれはないやろうなというぐらいになってるので、まあ、これで靴ずれするって言ったら、よっぽど皮膚が薄くないとならないと思うので、まあ、この辺は靴ずれしにくいような設計になってたりだとか、この形が僕
結構ミソやなと思うんですけど、このスライド式のタイプって、靴下履いてでもそのままスッといけるじゃないですか。けど何ていうんですか、鼻緒のあるタイプっていうんですか、ここにサンダルの形になって、親指と人差し指の間にこう足ガツンって入れるタイプって、あれ靴下履いてると履けないじゃないですか。って考えた時に、結構サンダル履く時ってほんまになんか裸足で履かなあかんから、これやったらどんな靴下履いてても速攻でサッて履けて、で履き替える時もサッて脱げたりするので、結構これはいいかなと思って、もう一個他オネオでもそういうなんていうんですか、親指から出てるサンダルあったんですけど、これ結局そっちを履きづらいから結局こっちの方がいいなと思って、これを選んだっていう感じにはなってるんですが、これは結構共感していただける方も多いんじゃないかなというふうには思います。という感じで、軽量であったり、あと歩き心地がめっちゃ良かったり、あとふわふわ、もう宙に浮いてんちゃうかっていうぐらいのふわふわ感があったりだとか、さらにこの靴ズレがしにくい仕様になってたり、靴下でも履けるっていう特徴はお話したんですけど、デメリットとしてはですね、今のところ全く何も思い浮かばないんですけども、唯一挙げるとしたら、他オネオネのスニーカーの時もお話したんですけど、やっぱり値段が高いんですよね。これ安いやつとかやったら本当に5000円以内とかで全然あると思うんですよ、こういうタイプの形のサンダルって。だけどこれが8000円するって考えると結構やっぱ高いんですけど、高い分こう何ですか、困ることがないように設計されてるっていう感じになってると思うので、8000円払って快適さを求めるのか、安い値段にしてもうマッサージとか整体行きまくるんかって、どっちがいいかわからないんですけど、よく履く機会がある方からしたら多分全然これは8000円とかでも全然問題ないと思うんですけど、たまにしか履かへんにやったらこれはちょっと高いんじゃないかなというふうに思います。で、じゃあ次おすすめの人がどんな人かっていうと、先ほどもちらっと言ったんですけど、オフィスとかで履き張る方とかであったりだとか、あと僕やったら学校の教員やってたんですけど、学校の教員って子供ら帰った後これに履き替えたりとかするんですけど、こういう時にこんだけふわふわの履き心地いいやつがあったらよかったなとかって思うんですけど、そういう方であったりだとか、あと例えば靴下の上から履きたい方とか、いちいち靴下脱ぎたくない方とかであれば、こういうタイプ、この形がいいと思いますし、さらにあと身長を盛りたい方とかは、これサンダルとして結構底分厚いので、身長が盛れるというか、多分3センチぐらいは底であると思うので、厚底おじさんというか、身長をもし気にされてる方がいらっしゃって、同僚の女性社員を口説きたいなとかって思うときは、このサンダルを履いて3センチかさ増しした状態で食事に誘えば、もしかしたらイエスの確率上がるかもしれないので、そういう意味でも口説く用のサンダルとして使うのもありかなというふうには思います。はい、ということになってて、これがですね、今年から出たモデル、2020年から出たモデルで、2019年までは確かホカって入ってたと思うんです。白文字でホカって入ってたと思うんですけど、2020年からはこういう感じでシンプルな感じになってるので、分かる人は分かるけど、分からない人からしたらただのサンダルで、これに8000円かいっていう感じだと思うんですけど、そんなサンダルということになっております。で、僕がですね、普段28センチを履いてるんですが、こちらのサンダルも28センチで全く何の問題もないという感じになってるので、サイズとしては普段履いてるナイキとかバンズが28センチなので28で問題ないので、普段のサイズでいいんじゃないかなというふうには思います。で、先ほど言ったみたいに、あんまり靴ずれとかもするような感じではないので、そこまで神経質になるような感じでもないんかなという感じで思うので、最後は、着用動画を見てもらって終わりにしたいなというふうに思います。ではですね、本日はホカオーネオーネのオラリカバリースライドサンダルを紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。